日本即马又个是这34度的高温咯。日本的气象厅也发出梅雨警报，提醒民众要注意掉线情形，业者也赶紧推出各种个人使用帮助你降温的产品。喷雾将水混到空气当中来降温，已经是不少公共场所互员工甲人客降低热的感觉的方式。这几年，佫流行个人穿地式的消暑装备，这女士穿真衫，毋是因为有心，是伫衫内底穿业者设计清凉避风。若是查甫人会用选择套伫颔棍，互颔棍感觉真凉的装置，或者是穿亲像防弹架的衫，这设计拢一个共同目标，就是降低体感温度，甚至降低实际体温来避免掉线，或者是其他体温上过悬可能引起的症状。由日本冷热协会 JMA 策划这项展览，结合互个人感觉清凉甲工作场下包含关粉噪音等各种可能引起职业灾害问题对策。今年已经是第9届，除了个人穿地甲室内降温，建筑外边的材料也照做业者设计隔热建筑的重点。実際に職場、働いている環境での熱中症というのは実際に起こっておりますし、それによって命を落とされる方っていうのもいらっしゃると聞いてます。なので、この展示会というよりかですね、この業界自体を通してそもそも熱中症にまずならない、なる前の段階で抑えるっていうような技術をもっと世に普及してほしいとも思っておりますし、あとはですね、その働いている現場だけではなくて、普段の生活から対策ができるようになるともっといいなと感じておりますので、まだまだ先があると思っております。就伫这时阵，日本气象厅发出免雨警报，为东北福岛县到本州上西平鸟处，气温伫36度到37度，关东的气温阁出现39.1度的惊人数字。针对关温可能掉线，气象厅也针对47个都道府县中的19个发出掉线警报，提醒民众若无必要，就莫出外。公司新闻，徐家仁编译。